ヨーロッパでのレンタカー、パリから借りて2日目でございます。1日目はパリからボルドーまで来て泊まりましたね。次の日はボルドーから高速道を朝からね、すっ飛ばしてスペインの方の北の方のね、海岸線の方に沿って行きます。そして高速道路を車で軽快に走っておりますね。眼下にはね、街並みが広がっておりますね。トラック、乗用車、いろんな車が高速道路を走っております。右側通行でございます。太陽の光が少し眩しいですね。でも天気が悪いよりはいいですよね。空と高速道路とトラックと乗用車とライトのね、風景が続いておりました。そして木がたくさん見えておりますね。空は広いっていう感じですかね。フランスのボルドーからさらに南西方向に向かっております。空はまあまあいい天気ですね。もっとね、詳しくね、地名とかね、言えたらいいんですけどね、手元のね、スマホのね、地図アプリによるとですね、ボルドーからずっと南西の方に進んでいくとですね、スペインとの国境があるんですね、もうすぐ行くとね。その先にね、サン・セバスチャンっていうね、かなり最近日本でもね、アピールしてる街があるんですけどもね、そこにたどり着こうとしているんですけどね、まだまだ距離がある感じですね。旅はいくらやっても飽きないね。旅をしてる空は広いね。旅をしてるうちに年を車取っの数てが少し少なくなってきたね。人生の時間がなくなっていくんですけどね。快調に車を飛ばしております。高速道路ばっかりの景色で申し訳ないで。24年前の映像でございます。パリからボルドーまで結構距離があったけど、ボルドーからスペインまでも結構距離があるんです。現地の人がこの動画を見つけることができたら懐かしいって思う人もいるのかな。まあ高速道路の風景はあまり面白くはないと思うけども、街並みの風景とか懐かしいなって思う人もいるのかもわかりませんね。空が広いね。空はいい天気だね。トラックを追い抜いていきます。いつまでも中続央いてい分離く帯高に速木が道路。生えております。そんなことはどうでもいいですよね。どんなに突っ走ってもね。この辺のところはカットしてもいいんだけどもね。のんびり木が、のんびりとね、気長にね、風景を楽しんでくださいよ。ゆっくりとさ、のんびりリラックスしながら、たわいもない高速道路の運転風景を見てくださいな。フランスフランでスのす。ね、ボルトーよりもね、南西方向に進むと、こういった景色が広がっているんですよ。こんな映像テレビじゃ映んないでしょう。まあ映っても
面白くないから集んないんですけどね。まあ実際にね、レンタカーを借りてね、高速道路を走るとこういう景色も通ることになるんですよというね、そういう風景でございます。まあね、ボルドーからスペインの方に行く高速道路は1本ぐらいしかないから、いろんなところにね寄りながらね、ゆっくり旅をしたいなっていう気持ちもあるし、早く進んでね、いろんなヨーロッパの国をね、時間があればね、高速なんか使わないで下道で行くんですけどね、もう二度とヨーロッパなんて来る機会があるかどうか分かりませんからね。ヨーロッパはヨーロッパの魅力があるし、アメリカにはアメリカのヨーロッパ楽しみがあるし、南米やアフリカ、アジアにもね、それぞれの魅力があって、どこもかしこも行きたいですよ。でも限られた時間、限られたお金、空は広いね、限られたタイミングでしか旅ができないのです。ハイウェイのビューでございます。トラックがトラックを追い抜いていきましょう。この車はですね、木を差し込んだりするとね、喋るんですよ。電子のね、女性のね、声でね、いろんなことをね、フランス語で言ってくるんだけどもね、フランス語がわかんないからね、何言ってんだかさっぱりわかんないんですね。そんな喋る車、この当時日本でもなかったような気がするんですけどもね、まあ高級車とかそういう車にはあったのかな。フランスのね、車だったと思いますよ。よくね、僕は車にあんまり詳しくないのでよくわかんないんですけどもね、初めてこの車をね、パリのね、北駅の地下中で乗り込もうとした時に鍵を差し込むとね、フランス語の女の人の声でね、いろいろね喋ってきたからですね、音声が流れてきたから驚きましたね。